言ってけばトモンチャンネル始まります。暑いですね。暑い。これ考えないといけない。でも印象とかさあ私の回目は2番5番を軸に5番が人気ない134が人気あるのかな124が人気あるのか。さあスタートしましたさあ先頭に、ね、12番ヤマトタケルが来ましたね。で、その後に1番当てなり。で、4番、8番、6番続いております。2番どこにいる ?2 番。2番どこにいる ?2 番、あれ ?2 番ちょっとアレーだな、おい。アレーじゃない?大丈夫か ?2 番は、中段やや後方。中段やや後方にいますね。大丈夫かい?前目についてくれるから買ってんのよ、こっちは。こっちは、そんな競馬すると思って買ってないのよ。前目でやってくれると思って買ってんのよ。お願いしますよ。あれちょっと縦長になってきてる。縦長になってきてるぞ。3コーナーから今4コーナーに向かっております。2番はまだ、2番は少しずつ上がってきた。2番が少しずつ上がってきた。2番が内側でスルスルっと少しずつ上がってきた。4番でまだ上がってきた。さあ、ここから2番。5番はどこにいる ?5 番はどこにいる ?5 番はもう、どこだ ?5 番はあそこか ?5 番、そっから届くか ?5 番は届くのか ?5 番は難しいのか ?5 番、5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 番も来てくれ !2 番は、2番はなんとか3着いないよ、くれる !2 番は3着いないよ、くれる !5 番は来てる !5 番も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 来てるけど、ああ、届かない、なんだこれ大混戦 !10 番、8番かな !10 番アドマイヤ10だと?アドマイヤ10が来るのか?なぜアドマイヤ10が来る?なぜだ?アドマイヤ10が来た。これさ、つくんじゃね?つくんじゃね?ざけんなと言わせてください。あかんね。ちょっと反省して、ちょっと立て直すしかない。まあ、一回、チャイニフトのチャイ、インスタライブに行きまして、そこからちょっと立て直したいと思います。あかん。残念ながら、席応配ですけど、僕の軸がね、3着同着。軸2頭とも3着入りました。馬券は当たりませんでしたが、軸が2頭とも3着以内に入ったということは、そこまで間違ってない。間違ってんのは俺の運だけ。まあ、10番を買ってないからね、どうしようもないんですけど、10番買ってなかった10番が、なぜ来たのか。まあ、割と先行するレース展開ではあったんですね、過去のレースを見ても。で、血統的に見ると、まあ、母父がね、スピードケットなんですけども、やっぱり、ネオユニバース3区、ビクトワールプサ3区、まあ、ネオユニバース系ですけど、ってのはやっぱり、まあ、スタミナあるのかもしれませんね。そこは、ネオユニバースは、入ってれば、ちょっと抑えなきゃいけないのかもしれません。勉強、日々勉強でございます。行きましょう。明日のレースでございます。6月1日、月曜日。予想するレースは今日の赤王杯の反省を踏まえまして、同じダート 1400m 11レースパール賞 B1 級でございます。こちらを予想したいと思います。さあ1頭ずつ見ていきましょう。1枠1番プラネットナイン高松亮ジョッキーゴールドアリュール3区の母父ジャングルポケットでございます。まあゴールドアリュールっていうのはね、サンデーサイレンス系のダート血統でございます。で、ジャングルポケット。ということで、トニー・ビン、スタミナはあるということでございます。うん。で、レース見ても、割と先行する、逃げるレースも結構あるぐらい、先行する、引っ張っていくレース展開で、内枠に入ったってことは、おそらく、うん、この馬は、かなり軸候補なんじゃないかなというふうに思います。続いて、2枠2番、ホールス、小林亮ジョッキー、ファスリー F3 区の、ハーチモアザンレディでございます。はい。ファスリー F ということで、その上が、ヌレイエフね、スピードゲット。で、モアザンレディ、うん。
サザンヘイローってことで、まあお父さんも母父の方も短距離ゲット、ちょっとねやっぱスタミナどうなのかなと声援とはいえ、思いますね。で、レース展開も割と後ろからなので、うんって感じだと思います。続いて3番、フィーユ・ブランシェ、出たビクトワール・プサ産駒、母父スター・オブ・個人ね、またビクトワール・プサでございます。いやですね、まあ、スターオブ個人、個人系というのは、まあ、スピードゲットなんですけども、ただやはりこのビクトワール・プサが入ってるってところで、やはり反省を生かすという意味では、簡単には切れないかなと思います。続いて、4枠4番、エーシンカーニバル、山本下ジョッキー、サウスビグラス産駒のハーチチ、ファルグラブでございます。はい、サウスビグラス産駒スピードですね、モロスピードゲットでございます。で、ファルブラブ、こちらもまあ割とスピード型なんですけども、今のこの馬場で専用はちょっとスタミナが必要なんですよね。まあ先行するレースがね多いみたいなんで、そこら辺は評価できるんですけども、もしかしたら最後なだれ込んで3着以内にはハマる可能性はあるのでっていう感じなんじゃないかと思います。続いて、5枠5番、ハグラ、こちら菅原辰徳ジョッキー、カジノドライブ産駒の、マーベラスサンデー母父でございます。まあ APDK ではね、もう少し湿った方がいいっていうのはありますが、でも今日ちょいちょい来てましたけどね、結構レース展開もそんな後ろからっていうのはちょっと買いづらいですよねと思います。続いて5枠6番、ヤマショープリンス、塚本亮斗ジョッキー、グラスワンダー産駒のハーチチ、バブルガムフェローでございます。グラスワンダーということでね、まあロベルト系スタミナはあるのかなというふうな気はしますが、ただこのスタートの悪さがね、やっぱりスタート悪いのはもう今回の盛岡では致命的というか、やっぱり前目でやれてないっていうのは、それが最低条件、前目で走れるのは最低条件、そこから決闘というふうな形の方が良さそうですね。ということで、ちょっと前目でできないっていうのはかなりその段階で厳しいなっていう感じです。続いて6枠7番、新月、高橋由里ジョッキー、ハーツクレイ産駒の、ハーツチーフォレストリーでございます。ハーツクレイってことで、まあ、スタミナはあるでしょうと。で、ハーツチーの方は、短距離ケット。母親は短距離ケットでございます。で、このままも後ろからっていうところで、その時点でちょっとね、厳しいなっていう感じですね。続いて、6枠8番、スティルプリンス、湘南カンプ産駒のハーチチ、サウスビグラス、坂口雄一ジョッキーでございます。まずサウスビグラスですね。サウスビグラスはやっぱりハーチチに入ってるってことでも、短距離ケット。なので多分もっと短い距離、まあ前走でね 850m で1着取ってますけども、まさにそういうことで1004っていうのは長いですよね。ただまあ前目でいけるっていうところは評価できるんで、もしかしたら最後粘り込む可能性は捨てきれません。続いて7番、西野原石、南郷河川ジョッキー、ビーチザクラウン産駒のハーチ、アドマイヤ・ベガーでございます。まあ芝ですよね、芝決闘ですね。やはり芝で成績残してる馬さんですんで、まあアドマイヤ・ベガーっていうのもねダービー馬でございますし、ビーチザクラウンはダービー2着だったかな、あの時はロジユニバース2着か3着ぐらいだった気がしますけどね。まあビーチザクラウン産駒のダート馬もいるんですけど、でもまあ芝で活躍してるってところでここじゃないのかなっていう気はしますね。続いて7枠10番、ネコディール、岩本レイジョッキー、サイレントディール産駒の、ハーチチ、パラダイスクリーク、パラダイスクリークってことでね、まあ先ほどはリバーマン系って言うんですけど、リバーマンっていうのはスタミナございますんで、こちらは合いそうですね。まあ、前走を見ても、まあ、前目でレースを運べるということでいいと思います。続いて8枠11番、サーストンヒーロー、ストリートセンス産駒の、シルバーフォーク、
山本松俊ジョッキーございます。まあ系統的にはスタミナあるのかなという気はしますね。まあ前走はダート 1000m で、まあ出遅れなのかな、これは。まあ最高峰からの競馬ということで、まあ10着ただその前まではね、割と先行してるんですよね。うん、前走がちょっと出遅れた形なのかなっていうことなんで、まあ多分前走10着ってところで人気も落ちるとなれば、まあもしかしたら最後の方残ってる可能性あります。続いて、8番12番ブライトンテソーロ、木村聡ジョッキー、お父さんがオアシスドリームの、母父ジャイアンツコーズウェイ。まあこれはね、もうはお父さんも母お母さんも短距離決闘ってなると、やっぱり距離的にはね、どうなんだ、長生きするけどな。このまま唯一一着取ったのが去年の9月、盛岡ダート1000に、そういうことなんだと思うんですよね。最近マイル周辺走ってますけど、基本的には1000に、さらにもっと短くてもいいかなっていう気しますね。というわけで以上12頭でございます。それでは行きましょう。俺の改名、改名、まあ決闘的にもで前目前目で、競馬運べるというところで、軸は2頭、2頭軸流しサメブク、もうこれでいきます。とにかく当てる、1番のプラネットナインと10番ネコディール、この2頭軸でいきます。で相手には、4番6番8番11番4番6番8番11番の4点、これで勝負したいと思います。頼む、変なの来ないでくれ。今日日本ダービー終わりまして、コントレール強かったです。ただまあ来週は岩手ダービー東北優勝ございます。村上忍ジョッキーがね、怪我でちょっと戦線離脱ということで、まあダービーには戻ってこれないのかなとは思いますが、そこはねちょっと残念ではありますかね。マイランコントで誰が乗るのかなとかも気になりますけども、まあ楽しい東北優勝を迎えたいので、そろそろいい流れに乗りたい、いい月曜日にしましょう。引き続きチャンネル登録よろしくお願いいたします。どうもありがとうございました。